1882年創業の李白酒造でございます。李白の酒名は、中国の詩人李白にちなんで松江市出身の元総理大臣若槻礼次郎首相につけていただいた名前です。李白のお酒は皆さんの料理、食、それから人と人との関係を円滑に進めるコミュニケーションツールとしてついつい飲みすぎちゃうようなお酒を目指して作っております。松江には海、山、湖とあって豊富な食材があります。その松江で作られた料理と一緒に楽しんでいただければと思います。よろしくお願いいたします。